皆さん、こんにちは。はじめまして。私たちは日常生活でコピーをよくつけます。特に書類や資料を印刷するために使われます。仕事や学校ではコピー機がとても便利で頻繁に利用されています。今日はコピー機を正しく使う方法を教えます。原稿を上にセットして、それから枚数を数字入れて、それからこの蓋をバタンを押すとコピーが始まります。原稿が固まるときは、このバタンを押します。原稿も両面のときは、このバタンを押します。このバタンを押すと空になりますよ。でも、カラーコピーは高いから、できるだけ白黒にしてください。この手順を使えば、コピーを簡単に使うことができます。どうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。